皆さんこんにちは。今日は移動式組み立て露天風呂なんですけど、これをね、今まではポンプ使ってたんですけど、それをなしで自然循環をね作ろうと思います。今回ね用意したのが好きなやつで、これでしっかりね自然循環の高さをね調整して循環できるようにしていきたいと思います。だいたい下から14センチだったんで、14センチのところ 15.5。
Bring the funk back.